はい、さあ住宅の価格も高騰する時代に若い世代が家を買うとは一体どういうことなのか、こちらご覧ください。はい、はい、こちらはですね、総務省が公表している建築工事費の推移なんですけれども、2005年の価格を基準にして16年後、2021年には 25% ほど値上がりしているんです。大きいですよね、25%。そうなんです。そしてこちらご覧ください。はい、注文住宅の購入者などの平均年齢、これ2021年のデータで全国平均で44歳となっています。ただ東広島市ではこの平均年齢を下回る若い人たちが住宅を購入している実態があります。どういうことなのか理由を探ってきました。若い人たちが今家を買う理由とは、今金利がどうしても今の段階では安いんですけど、まあ、どうしてもこれからどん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 高くなっていくんじゃないかっていう、まあ、そういう考えの方、若い世代から長く住宅ローンを組んで、まあ、金利が安いので、まあ、長く返していくっていう、まあ、そういうスタイルを選ばれる方も増えております。東広島市の西条町に本社を置く地域密着型のハウスメーカー日光ホーム。この会社では若い世代のニーズに特化した商品の開発をしています。おうち時間を楽しむ家というテーマになっています。つながりをですね、ぜひ楽しんでいただけたらなというテーマで、はい、このモデルハウス建設しました。つながり、実はこのつながりが大切なポイントなんです。まずはキッチンのつながりです。家事をしているときにですね、こう全体が見渡せるっていうのがこの間取りの特徴になってます。キッチンの裏側にはバスルーム、脱衣所、洗面所、ランドリールーム、家事室が一直線に並んでいます。ここを突っ切るとここからもリビングに行けるんですね。はい、そうなんです。すごい戻ってきた。はい、こういうふうに回遊動線といいまして、はい、回れる動線を作ることによって廊下を限りなく少なくしていくと。この部屋のつながりには大きな理由があります。全ての空間がつながっていて、はい、無駄がほとんどないですよね。近年やはり建築費の高騰がありまして、家をですね、本当は大きく建てたいんだけど、建築費の関係でどうしてもなかなか家の大きさに費用かけれないと、そういう方に弊社はですね、できるだけ狭くではなくてコンパクト、小さくお家作りをさせていただいて、小さいんですけどすごく動線のいい住みやすいお家っていうのを提案させていただいてます。家族が増えていく若い世代から要望が多いのが広い収納スペースです。失礼します。わあ、広い。奥行きもかなりありますね。お布団だと何人分入りますかね。確かに。ああ、ここはコートがかけられて、ああ、靴ももう山ほど入りますよ。この収納スペースは広島ならではの理由で作りました。広島っていう場所はですね、海も山も本当に自然の多いところなので、本当にアウトドアを楽しむ方は本当にたくさんいらっしゃいますので、そのような趣味の道具をですね、このような土間につながった収納に収めることができるというのは魅力的です。2階に上がっていくと、子どもの成長に合わせて壁で部屋を仕切るといった注文住宅ならではの特徴に加えて、寝室に行ってみるとやっぱりありました。はい、ちょっと見つけちゃいました。はい、ロフトがあるんですか。あ、そうですね、こちらはですね、屋根の勾配を利用したロフト、はい、屋根裏部屋になってます。限りなくデッドスペースをなくして、その有効活用できるようにですね、限られたスペース、趣味の部屋だったり収納だったりに活用していただいてます。この会社が力を入れるもう一つの商品、今若い世代に人気があるのが、平屋を求められている方、最近若い世代の方たくさん多くいらっしゃいます。
スタイリッシュなデザインに人気があるのが理由の一つですが、その他にも意外な理由がありました。年を重ねて高齢になった時にどうしても階段に登るのがしんどいんじゃないかってい こう先を見据えた家づくりをされる若い世代の方多くてですね、この平屋住宅にも無駄を省く工夫が施されています。そしてもう部屋の中までドアさえ開いていれば見渡せる、そうですね、キッチンから部屋全体を見渡せるっていうのはですね、お客様のご要望をたくさんいただいてますので、廊下がなくそのまま部屋につながってるっていうのが、無駄なスペースをなくす工夫の一つです。現在個々の住宅だけでなく住宅地そのものを造成中で、広い土地が確保できる東広島市の立地を生かし一区画50坪以上の家が立ち並ぶ予定です。このまちづくりには地元に密着する住宅メーカーならではの熱い思いがありました。ここでゆっくり家族になろうというキャッチコピーを持って、販売をしております。若い世代からいろいろな方がここに移り住んでですね、地域の方と交流をしながらここでゆっくり家族になっていただくことを期待しています。